アリスターはシカゴで結成されたアメリカのポップパンクバンドである。初期はメロコア色が強かった。ドライブ、スルーレコーズ所属。日本ではスピッツや森山直太郎の楽曲をカバーして有名になった。エルレガーデンとツアーを行ったことがある。メンバーの子育てを理由に2007年に活動を休止した。2008年6月20日放送。 ミュージックステーションにて音楽性の違いで解散と発表されたがメンバーのスコットがブログにて否定しレーベル側からミュージックステーション側への情報の間違いであったと報告しているなおスコットはソロで日本語カバー曲を中心に音楽活動を続けている2010年に活動を再開しアルバムカウントダウン2のウェアを発表した2012年にアルバム ライフビハインドマシーンズを発表した。2019年に究曲16曲と新曲4曲が入っているアルバム、ベストオブ20イヤーズカウンティングを発表した。以下、スコット・マーフィー名義、スコット・マーフィー。ありがとうございます。